ナソニックのムーブの微常音です。何か当たるような音がします。他のメーカーでこんな音がするのはないように思います。ここでは水温の音だけです。モーターの音とこれがゴトゴト音がします。修理担当はこの音はパナソニック製品はするそうです。